山の入り口に生えているミャンマーバナナ、クワイアマハイカクの親株と子株2本ですが、親株の上の方を見ますと、ちょっと他の葉っぱの影になっていますが、トメ葉かその前葉らしきものがちらっと見えますね。もうすぐ出来しますから、またその時に撮影したいと思いますけれどもね。こっからもうちょっとはっきり見えるでしょうかね。くつべら葉の裏側みたいにも見える。この溝の上の三角の区画のコンクリートのところに植わっているミャンマーバナナ、クワイパマハイカックは出来してきました。これは植えた時から何度も傾いていたので、いずれ倒れるかなと思ってたら倒れないで出来したんですが、もう一株親株ですね、そこに子株3本と一緒の親株が倒れて、この擁壁フェンスに引っかかって、隣の放置梅畑の方にだいぶ傾いていっていますね。昨日でしたかね、だったか一昨日の明け方、深夜から明け方にかけて1時間49ミリぐらいの雨が降ったんですね。まあ、その前後は7、8ミリだったと思うんですが、白浜とか紀伊田辺市では1時間に100ミリを超えた雨量とか言ってましたから、この辺としては相当な雨だったんですね。みなべ町で1時間に50ミリぐらい降るというのは、まあ珍しいことなんですがね。それで溝からはこのように腐葉土、落ち葉が流れ落ちてきまして、そのミャンマーバナナの株元が緩んだんでしょうね。これは立て起こしたらいいのか、このままもうすぐ出来すると思いますんでね、ちょっと考えてみなきゃないですね。少し立て起こすにしても土を用意しておかないとすぐまた倒れるでしょうからね。これは2、3日よく考えてから対応したいと思いますね。